口悪い。何のこと？世界使いありがとう。ピカハチョアクションアクション。は？初音ミクの消失？歌えるに決まってんじゃん。初音ミクの消失。プリキュア？は？おじちゃんプリキュア見てんの？おじちゃんなのに。はい、初音ミクの消失。リクエストに答えてやってんだから喜ぶよ。ぴゃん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 。